でこのノンガスっていうのは普通の溶接機はだいたいガスがついてるんですよね。そうですね、酸化しないために、炭酸ガスかアルゴンガスかっていうようなガスで一応溶接箇所を保護して酸素を遮断して溶接してるんですけども、このこちらタイプは、は、ノンガスということで、はい、ワイヤーにそもそも仕込みがしてあって、ワイヤーのスパークと同時に、そういうガスを発生させる感じですね。ワイヤー側にじゃあそういう、気候というか素材がそうですね。使われているっていう感じなんですね。なので形としては非常にシンプルでちっちゃく軽量っていう。はい。一家に一台一応置ける